としませんね。どうしたの稲川、柄にもなく深刻な顔しちゃって。成績のことでちょっと悩んでいて。なんで？こないだの定期戦の結果もそんなに悪くなかったじゃない。順位だって下がってなかったし。悪くなかったじゃ足りないんです。前よりも上がっていなければ意味がないでしょ。こんなことではいつまで経ってもウイルスの治療なんて望めません。どうにかしなくては。稲川の成績が伸び悩んでる原因を教えてあげようか。わかるんですか？でしたらぜひ教えてください。稲川の成績が良くならない原因、それは、それは、てーい、キャー、何ですか、どめくるんですか。稲川、あんたの成績が上がらないのはこんな地味なパンツを履いてるからだ。というわけで越後屋へ行こう。稲川のセクシーパンツを手に入れるのだ。ちゃんにマナちゃんじゃないか。今日はどんなものが入用なのかな。稲川のためのセクシーパンツを所望したい。なんかさ、そんな大きな声でパンツパンツ言わないでください。私恥ずかしくて死にそう。パンツは乙女の心と体を守る鎧だよ。ちなみに月影はえっぐいティーバッグを履いてるって。月影さんがティーバッグを。あんな顔をしてそんなハレンチな下着を。全部適当だけどね。どう、パンツの重要さが分かった？分かりました。成績を上げるためならどんなセクシーパンツもいといません。よく言った。越後屋、在庫のパンツを片っ端から持ってきて。できるだけエロいやつね。ほいっさ、マナちゃんに似合いそうなのはこんなところかな。じゃ、これとか全部紐じゃないですか。どうやってつけるんです？キャー！なんで写真を撮るんですか？比較検討の資料だよ。ほらほら、次のに着替えて着替えて。なんなら手伝おうか？一人で着られますから。うんうん、それじゃどんどん行ってみよう。結局無難な感じのパンツを1枚買っただけだったね。私にはこれでも精一杯なんです。それよりもこんなことで本当に成績が上がるんですか？何言ってんの、上がるわけないでしょ。はあ、それじゃ話が違います。気分転換くらいにはなったでしょ。それはそうかもしれませんが、でも私は真剣に悩んでいるんです。こんなところで足踏みしているわけにはいきません。その話だけどさ、成績が上がらないのは稲川が悪いからじゃないよ。どういうことですか？周りのみんなも稲川と同じくらい頑張ってるだけのことでしょ。稲川が足踏みしてるんじゃない、みんな同じ歩幅で確実に前に進んでる。みんな同じ歩幅で。私たちはすごく強くなったよ。これからももっと強くなっていく。ウイルスの治療だって遠い夢の話じゃない。それは私たちが一人じゃないからだよ。稲川がいたから私は強くなれたんだ。私はそう思ってるし。私は焦ってばかりで周りが見えていなかったんですね。そうそう、そういうこと。これからも今まで通り頑張っていこうよ。ありがとう、なんかさ。でもそれとこれとは話が別ですから。え？ああ、私のデジカメ！いつの間に？はい、お返ししますね。もちろん画像は全て消去させてもらいましたから。ああ、私の貴重なコレクションが！
お姉ちゃんの入浴シーンとかも入ってたのに。とほほほ。はい、裏メニューお待ち。他の子には内緒だよ。これが噂のパーフェクトクリームいちごパスタ。冷静なんだね。全然ありなのだ。しかも伝説の裏メニューであると、これは期待できるのだ。ワクワクなのだ。でもさ、割とメジャーらしいよ。お姉ちゃんが昨日これを食べたって言ってた。ほう、さすがはりんちゃん、ポイントは抑えてるって感じなのだ。して感想は？美味しかったのだ。あなたたちがそれをいただくというのなら、私は部屋で休んでいますって能面みたいな表情で言われた。不安を煽る感想なのだ。いやでも伝説の裏メニューなのだ。お姉ちゃんの感想は置いといて、まずは食べてみようよ。そうするのだ。いただきます。なのだ。はあ、いただきます。どれどれ。ぐっ、ぐっ、水ちょうだい。あんま、何これ、何が入ってるの。砂糖に蜂蜜をかけたってこんなに甘くないでしょう。ふん、なかなかデリシャスですが。最初の一口はいいんだよね。でも二口目からいちごクリームの甘さがパスタのもっちりと相まって、口の中でねべーっとくっついてさ、甘すぎて頭痛がしてきた。これ後味っていつまで残るの？うんにゃうんにゃうんにゃ。うん、さすがは裏メニュー。ちょっとやそっとじゃ食べられない理由がわかったのだ。これは食べる人を選ぶメニューなのだ。マジで？それ食べられる？満腹丸って嫌いなものとかないの？口に入らないものは困るのだ。大きすぎて口に入らないって意味？そういうものは顎を外して丸飲みします。マジ？できたらいいなって。よかった、まだギリギリ人間なんだ。うん、なんちゃん、それもう食べないのだ。いいよいいよ、あげる。私的にはもう二度と頼まない。お姉ちゃんの言う通りだった。食べ物を粗末にすると目がつぶれますよ。よくないことなのだ。いや、これ食べきっても糖尿病で目がつぶれるでしょう。っていうか美味しいと思うんですけど、もう一回食べてみ。いや、いいよいいよ、全部満腹丸が食べちゃって。うまだ後味が残ってる。では遠慮なくいただきます。はむはむはむ。満腹丸ってすごいよね。食べるってことを疑ってないんだもん。素直に感心しちゃうな。ご飯と同じぐらいルンちゃんのことも好きなのだ。バカ、照れるじゃん。でもそういうのをさらっと言えちゃうのも満腹丸って感じだな。あ、そうだ、ルンちゃんの残り物をいただきましたけど、これって関節キスなのだ。関節だから。そういうことを言うなっての。なんだかちょっとランちゃんの味がしたかも。あ、そう、満腹丸には一生勝てる気がしないや。とほほほ。ランカさん、早く早く。そんなに慌てなくてもお店は逃げたりしないでしょ。早くお店に行ってじっくり選びたいんです。せっかくランカさんからプレゼントをいただけるんですもん。ま、しょうがないか。勝負に負けた方が勝った方にプレゼントを送るって約束だもんね。
あ、でもあんまり高いものは困るかも。大丈夫ですよ、そんな無茶は言いませんから。それならいいけど、っていうかなんで突然プレゼントをかけて勝負しようだなんて言い出したの？どう言えばいいんでしょう、記念品が欲しかったからでしょうか。記念？何の記念？別に月影の誕生日ってわけでもないよね。逆に聞いてもいいですか？どうしてランカさんはこんな条件の勝負を受けてくれたんです？あー、ちょっと言いにくいんだけど、もしかしたら月影に勝てるかもって思っちゃったんだ。って実際にはボコボコにされたんだけどね。私もランカさんと同じことを思ったんです。え、どういうこと？ランカさんはどんどん強くなっています。今日はなんとか勝てました。でも明日はもう勝てないかもしれない。うん、だからランカさんから何か一つ思い出になるようなものをプレゼントして欲しかったんです。ごめん月影、そこのだからってのがよくわかんないんだけど。そのですから。ランカちゃんもニブチンだね。小春ちゃんはライバルとしての証が欲しいって言ってるのさ。わ、びっくりした。越後屋っては急に出てこないでよね。って月影と私がライバル？冗談きついよ。冗談なんかじゃありません。月影？あの、急に大きな声を出してごめんなさい。でも私は共に戦う仲間として、競い合うライバルとしてランカさんを認めているんです。ううん、憧れてるって言った方がいいかも。え？いえ、その変な意味じゃなくて、バルキリーとしてってことです。私はいつからかランカさんのようなまっすぐな気持ちを忘れていました。5期生最強と言われて満足してしまっていたのかもしれません。でもランカさんと戦ってドライブして自分がもっと強くなれるって気づいたんです。それを言ったら私だって月影のことを尊敬してるよ。ずっとずっと目標にしてた。これからも。ランカさん、そうだ、じゃあさ、プレゼントはペアのアクセサリーにしようか。ペア？それって私とランカさんでお揃いってことですか？そりゃそうだよ、ペアってそういうことでしょ。指輪でもいいし、ペンダントとかもいいかもね。私とランカさんでお揃い？ねえちごや、そういうのあるんでしょ？もちろん、高級ブランドからバッタマンまで、お客様の趣味と懐具合に合わせて各種取り揃えてるよ。私、アクセサリーとかそういうのよくわからなくて。じっくり選べばいいんじゃない？二人が気に入るものがきっとあるよ。選ぶ時間ならいくらだってあるもんね。はい。私は誰だ？どこから来た？思い出せない記憶の中に私の求める答えはあるんだろうか。罵声と共に弾かれる撃鉄の音、打ち合う刃と子供の悲鳴。私もその中を駆け回り戦っていた。まただ。それ以上は思い出せない。クズリュウ、ここにいたんだ。ランカか、何の用だ？用ってわけでもないけど、クズリュウがいるのが見えたから。そうか、少し昔のことを思い出していた。いや、思い出そうとしていたか。やっぱり思い出したい？
それも考えていた。戦場でのことを思い出すことが今の私にとって本当に必要なのかと。今の自分と過去の自分に違いを見つけたところで何も変わらないんじゃないか、そう思えてきたんだ。へえ、どうしてか聞かないのか。めんどくさいやつだな。聞いてほしいなら最初からそう言いなよ。じゃあどうして？今の私の中には綺麗な花が咲いている。その花は戦場には咲いていなかった花だ。へえ、なんていう花？神楽坂蘭花という花だ。クスリュ。いろんなことが思い出せない。いろんなものを失った。笑顔もきっとその一つなんだろう。だがな、無理に過去を取り戻さなくても、蘭花の笑顔を見ていたらいつか私も笑える気がする。え？クズリュってば、普段から結構笑ってるじゃん。そうか、自覚はないんだが。まあクズリュはいつも仏頂面だから注意して見てないと気づかないかもね。でも時々嬉しそうな表情でお姉ちゃんのこと見つめてたりするでしょう。ってそれは私も一緒か。笑顔か。私はどんな顔で笑っていた。どう笑えばいいかよくわからないな。無理に笑おうとしたって意味ないでしょ。これからいくらだって無邪気に笑えるよ。そうでしょ？これからか。そうかもしれない。いくらでも時間はある。そのために私たちは戦うんだ。そろそろ行かなきゃ、授業が始まるよ。つまらん授業だが、それも未来への一歩ということか。そういうこと。さあ行こう。風が止まった。何？この大気を満たす波動は怒り、それとも悲しみ？訓練も終わったし、死ぬほど食べるのだ。おーい、おばちゃん、牛丼ギガ盛りなのだ。あれ？誰もいないのだ。なんだろうこの感じ、胸騒ぎがする。何かが始まりつつあるわね。やばい感じがビリビリするわ。島の人たちがみんな動かなくなっちゃったのだ。サービスに従事しているロボットの一斉停止か。これじゃご飯が食べられないのだ。食事なんか気にしてる場合か。ももちゃん、怪我は？もういいの？ああ、十分休ませてもらった。怪我する前より調子がいいくらいだ。よかった。で、何が起きている？説明してくれ。なんだか突然、お店にいたロボットの人たちが動かなくなっちゃって。理事長の差し金かしら。正面から戦っても凛花を止められそうにないから、兵糧攻めにするつもりとか。半分当たりで半分外れだね。えっちゃん、ロボットを停止したのは理事長ちゃんだ。というよりも、全てのロボットを管理していた理事長ちゃんがコントロールを手放したのさ。なぜだ？残る指針はぐんだりちゃんだけだからね。本気にならざるを得ないだろ。答えになっていない。ぐんだり先生が本気になるのはわかる。だが、なぜそのために理事長が島の管理を放棄する必要があるんだ。
いい？よく聞いてね。理事長ちゃんの正体はグンダリちゃんなんだ。え？理事長先生がグンダリ先生？どういうことなの？理事長なんて人物はモニタの中にしか存在しなかったってことだよ。ビクニを管理し統制していたのはグンダリちゃんさ。なるほど。どこを探しても理事長を見つけられなかったはずだわ。残った指針はグンダリちゃん一体。彼女はついにバルキリーたちを守るための直接行動に踏み切った。それは？この島にいるバルキリーたちを自分の体に封印し始めたんだ。ご規制はもちろん、リンカちゃんたちが他の指針から助け出した卒業生たちもまとめて取り込もうとしてる。そんな、せっかく助け出したのに。ロボットが活動を停止したのはグンダリちゃんがそっちに能力を注ぎ始めたせいさ。グンダリちゃんはあくまでも自分の信念に従って行動するつもりだ。そんな、私たちはどうすればいいの？落ち着けリンカ。私たちのやるべきことは変わらない。グンダリ先生が自分の信念に基づいて行動するように、私たちも同じことをするだけだ。グンダリ先生を倒してビクニを解放する。そうだ、お前はお前の信念を貫き通せばいい。うん、分かったよ、ももちゃん。私、グンダリ先生と戦う。あくまで自分の信じる道を突き進むか。あの頃のグンダリちゃんも同じだったよね。後世のバルキリーたち全員からそしりを受けようとも、今生き残るために全ての罪を一人で被る。えっちゃんはグンダリちゃんのその覚悟に準じようと思った。せめて一緒に罪を背負おうと思った。でもね、グンダリちゃん、島から出たいっていうのがただの私のわがままな思いなのは分かってる。自分の時を止めたまま先生たちの体内で眠り続ければ何も考えずに済むのかもしれない。でもそんな生き方は嫌なの。先生たちにだけ運命の重荷を背負わせるのは間違ってる。他に方法があるはずだよ。私たちがこの時代に生まれてこの島で出会ったこと、きっと意味があるはずだ。何かできるはずなんだ。戦わずに負けを認めるわけにはいかないものね。食べたい時に食べる、それが人の正しい姿なのだ。えっちゃんはちょっとだけリンカちゃんたちに可能性を感じちゃったんだな。グンダリちゃんだけが苦しみを背負わなくていいやり方があるんじゃないかって。えっちゃん安心して。私は、ううん、私たちは必ず先生に勝ってみせる。魂を込めた刃を交わせばきっとグンダリ先生も分かってくれるって信じてるから。ありがとう、リンカちゃん。さて、あまり時間は残されていないわね。この一手が重要だわ。さて、あくまでグンダリ先生と戦うつもりなんですね、リン。月影さん、どうしたんですか？そんなに慌てて。この状況でどうしてそんなに落ち着いていられるんですか？グンダリ先生は私たちを体内に封印するつもりです。私たちご規制も。どうしてですか？なぜ5体目の神のリーダーになるはずの私まで。5体目はない。そういうことじゃないの？それでは話が違います。それなら私は何のために筆頭になったというんですか？そう言ってさえおけば、あなたが喜んでお尻を振って言うことを聞いたからでしょ。ヴァイオラ探したわ。こんなところに逃げ込んでいたのね。今さら何をしに戻ってきたんですか？選択肢を提示しに来たの。選択肢？最初の選択肢で私たちは理事長派と林家派に分かれたわ。
そして今こそ新たな選択をすべき時よ。すなわちこのままグンダリ先生に取り込まれるか、それともリンカと共にグンダリを倒すか。バカバカしい。のこのこ戻ってきて何を言い出すかと思えば、グンダリ先生を倒すですって。そんなことできるわけないでしょ。できるかできないかはやってみないとわからないし、できなければ何度でも挑む。リンカはそう言っていたけど、間違っているかしら。間違っていないと思います。リンカさんは正しかった。これまでずっと。あなたもグンダリ先生を倒してこの島を解放するというの？いいえ、私は三つ目の選択肢を選びます。三つ目の選択肢？聞かせてもらえるかしら。私は理事長の意思を受け継ぎ、この島の新たな司政官になるつもりです。理事長自身から直接打診を受けました。私たちがグンダリ先生に戦いを挑んで負けた日ね。そうか、そんな話を。ええ、理事長をはじめ指針自身が VR ウイルスの保有者なんです。永遠にこの島を守り続けることはできません。そこで彼女は自分の意思を私に託そうとしていたのです。次の理事長、ビクニの司政官になってこの島を守ってほしいと。待ってください。じゃあ私は何なの？マナさんには当初の予定通り5体目の神になってもらうつもりでした。マナさんは5体目の神キリンとなって、他の指針とともにこの島の守り神になってもらい、私は理事長の意思を受け継ぎ司政官としてあなたたちを管理し、この島を守るつもりだったんです。そんな、それではあなたの操り人形と変わらないじゃないの。だからあっさりと筆頭の座を稲川に譲ったわけか。マナさんの望みは全て叶います。何か問題でも？あなたね、バイオラさん、あの時は辛い思いをさせてしまってごめんなさい。でもあの場はああするしかなかったんです。理事長の信頼を得続けるためにはああするしか。小春、私はただ理事長の意思を受け継ぐつもりはありません。どうするつもりだったの？ V ウイルスに感染した人たちのためにこの島を本当の楽園にしたいんです。そのために詩人の力を使って島の外の人たちと交渉をするつもりです。例えばそう、A 機関の脅威にさらされることなく私たちの意思で自由に島外を行き来できるようにします。え、それってリンカが考えていることと同じなんじゃ？結果的にはそうかもしれませんが、大事なのはプロセスです。リンカさんのやり方ではいたずらに自分や仲間たちの身を脅威にさらすだけでしょう。私はもっと安全で確実な方法でそれを実現するつもりです。もちろん今すぐには無理でしょう。それに私一人の力では実現不可能です。バイオラさん、もう一度私を信じて私に協力していただけませんか？コハル、言ったでしょ、私はあなたのパートナーだって。あなたの身は私が守る、そう約束したはずよ。ありがとうございます。マナさんは受けないで、ふざけないって。マナさん、ふざけないで。私が協力なんてするわけないじゃない。私は5期生の筆頭です。私が実力ナンバーワンなんです。その私が裏切り者に協力なんて、あなたの手足になるなんて、そんなの許せるわけないじゃない。ランカさん、あなたもそうでしょ？
私たち騙されていたんです。理事長先生にも月影小春にも。私はお姉ちゃんと一緒にこの島で静かに暮らしたいだけ、それだけだよ。なら私と組みなさい。あなたの思い通りにして差し上げます。マナさん、私は許しません。私を利用しようとした連中を許さない。あなたも理事長先生も絶対に許さない。絶対に許さないならどうするっていうの？あんたが小春に勝てるとでも？私は5期生筆頭です。私は誰にも負けない。月影小春、あなたを倒して改めて私の価値を証明してみせます。いいでしょう。お相手務めさせていただきます。協力しなさい、神楽坂蘭花。お姉ちゃんを止めるの手伝ってくれるんだよね？ええ、この連中を倒した後で私が凛花さんよりも強いことを証明しなくてはなりませんから。じゃあいいよ、手伝ってあげる。約束忘れないでよね。やるしかないようですね。バイオラさん、お願いします。ええ、望むところよ。準備はできました。行きましょう、バイオラさん。ああ、負ける気がしないね。よろしくお願いします、ランカさん。絶対勝つぞ。ええ、もちろんです。私は5期生筆頭なんです。5体目の神になるはずなのに、その私が。これでわかったかしら。あんたなんか小春や凛花の足元にも及ばないってことが。散々偉そうなことを言っておきながらざまあないわね。泣くの？あの、マナ、何も泣くことないでしょ？なあ、困ったな。もういいんです。誰もあなたを責めたりしません。力を手に入れて周囲の人間を見返したい。それは他人のための価値を自分に見出したいという気持ちの裏返しだったんでしょ。私にはマナさんの気持ちがわかります。私も
島の外にいた時は同じでしたから。だって困ったね。いつまでもメソメソしてても何も変わらないよ、マナちゃん。リンカさん、バイオラちゃんに待機してろって言われたんだけど、心配になって追いかけてきちゃった。マナのあの様子じゃリンカがいたらまとまる話もまとまらなくなるわ。攻撃的な思考は VR ウイルスが精神に及ぼす典型的な作用だ。ある程度は仕方がないことだ。私でも戦闘的な衝動を抑えるのに苦労することがある。 VR ウイルスの作用。マナちゃんはただ不安だったんだよね。そうなのかもしれません。不安を埋めるために力を求めて、その力を失うことを恐れて、また力を求める。マナちゃんだけが強くならなくてもいいんだよ。辛いことも楽しいことも仲間のみんなで分け合おうよ。仲間。仲間だって意見くらい食い違う時もあるだろう。その度に相手を殺していたんじゃ、あっという間に世界の人口は半減だ。そうならないために仲直りという方法が存在するんだ。どうした？どこか痛めたのか？なんて、どうして私のことを助けるんですか？私はあなたにひどいことを言ったのに。なのにどうして？さっき言っただろう。私たちは仲間だからだ。友達を助けるのに理由はいらん。ももさん、その、ごめんなさい。それと、ありがとう。あ、そういえば、私の方も稲川に礼を言うのを忘れていた。え、でも私、ももさんにお礼を言われるようなことなんて、何も。私がこの島に来た当初、私の面倒を何かと見てくれただろう。それはだって当たり前のことですし。そうかもしれないな。だが私はお前の優しさに感謝しているんだ。ありがとう、稲川。ももさん、私私やれやれ。ヴァルキリードライブ、いつでも行けるよ。でもみんな無事でよかったよ。リンカさん、他の5期生の子たちは？それがここに来る途中探してきたんだけど、みんな鳥の先生に食べられちゃったのだ。まさか私たち以外全員？まだ何人かは残っているかもしれないが、それも時間の問題。どうやら理事長は本気で私たちを封印するつもりみたいですね。でもそうしたら小春が次の司政官になるという話は？保留、もしくは次の6期生の子に託すつもりになったのかもしれません。そんな、それじゃあいずれにしろ私たちは封印されるしかないわけ。そんなことはさせない。殿下、いくら理事長先生でも勝手に私たちの時間を奪ったりしていいはずがないよ。まして、このようなやり方では許せないな。私が何とかする。何とかってどうする？グンダリ先生と戦って勝つよ。そうしたらみんなで島から出られるようになるもん。島を出てみんなで楽しく暮らせる方法を探そうよ、ね。そんな能天気な考えで本気で勝てると思ってるの？みんなで力を合わせれば大丈夫。あんたね。ねえランカちゃん、ランカちゃんもそう思うでしょ？
お姉ちゃん、私は島を出ることには反対だよ。ランカちゃん、島を出てお姉ちゃんが危険な目に遭うくらいならグンダリ先生に封印される方がマシだもん。ランカちゃん、本気で言ってるの？本気に決まってるでしょ。私はそれがお姉ちゃんのためだと思ってる。ランカちゃんの分からずよ。お姉ちゃんこそ、はあ、結局また振り出しに戻るわけね。リンちゃんもランちゃんもどっちも頑固者なのだ。だからってこのままボヤボヤしていたら私たちもグンダリ先生に取り込まれてしまうわよ。お姉ちゃんがどうしてもグンダリ先生と戦うって言うなら、私がここでお姉ちゃんを叩きのめす。ランカちゃん、どうしてそんなことを言うの？ランカさんの言う通りですね。小春ちゃんまで。バルキリーらしく決着をつけましょう。私はランカさんと組みます。現時点で無条件で島を解放するのは危険です。あなたを止めなければなりません。分かったよ。刃をかわせばきっと私の気持ちが二人にも伝わるはずだもの。ならばリンカとは私が組む。私はリンカの掲げる希望を信じたい。お姉ちゃんとは一度戦って、その時は私が勝ってるんだ。私が負けるわけがない。今度も勝ってお姉ちゃんに言うことを聞いてもらう。行くよお姉ちゃん。お姉ちゃんが間違ってるってことを教えてあげる。行くよ。ウサギさん可愛いでしょ。先がお前にやられるな。大丈夫、しっかりやるよ。はっ、せーの、それ遅いよ。効かないぞ、ぶっ飛べ。いっけYeah! Hut! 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 Hut!
最後だ。どうだお姉ちゃん、参ったって言え。言うもんですか。私が間違ってた、島から出ようとは思いませんって言ってよ。まだ私は負けてないもの。ほらごめんなさい、ランカちゃんって。そういえば許してあげるって言ってるんだよ。間違ってるのはランカちゃんの方だよ。私に勝てないくせに、私より弱いくせに、どうして認めないの。もう刀を持ち上げる力もないくせに。まだだよ、まだまだ。この分からずや。もう倒れてよ。私の勝ちだって言ってるでしょ。お姉ちゃん死んじゃうよ。倒れるわけにはいかないよ。私はランカちゃんのお姉ちゃんだから。なんでこうなるの。もう嫌だよ。私はお姉ちゃんを守りたいだけ、お姉ちゃんを助けたかっただけなのに。なのにどうして、どうしてこうなるの。どうして私の拳でお姉ちゃんが倒れてるの。ねえ、どうして。ランカさん、こんなの私は望んでいない。こんなの嫌だよ。もう嫌だ。いや、ごめんお姉ちゃん、ごめんなさい。ランカちゃん、いつまでもメソメソしないの。お姉ちゃん、言ったでしょ、泣いてばかりいても何も変わらないんだよ。何かを変えたいなら、誰かに気持ちを伝えたいなら、自分から行動しなくちゃ。お姉ちゃん、さあもう一戦やろっか。もう一回って。もちろんバルキリードライブだよ。リンカさん、もう勝負は。まだついてないよ。いや、私が負けてないっていう以上、負けじゃない。なら、いつまで続けるつもり。ランカちゃんに私の思いが伝わるまで。ああ、そう来るわけ。まさかのダダッコですか。さあやろう、ランカちゃん。次は私が勝つよ。と言っても今の勝負も私は負けてないけどね。お姉ちゃん、リンちゃんは金剛石なのだ。え、金剛石、それってダイヤモンドのことです。リンちゃんの心は金剛石でできているのだ。いくら体が傷ついても心は絶対に傷つかないのだ。それがリンちゃんの強さの秘密だと思う。ほら、どうしたの、ランカちゃん。かかってこないならお姉ちゃんから言っちゃうよ。よし、行くよ、ももちゃん。降参する。え、私の負けん。お姉ちゃんには勝てないよ。ランカちゃん、ずるいよ。お姉ちゃん勝つまでやるなんて、そんなの絶対に勝てっこないじゃん。お姉ちゃんは昔からそう、ずるいよ。そういえばそうだったね。ごめんね、
ランカちゃん。ふんだ。つまりこれどういうことになるの？ランカが降参したんだ。当然リンカの勝利だろ。じゃあランカさんはリンカさんに従うということ？そういうことになるだろうな。小春、あなたはどうするの？あなたもリンカに従うのかしら？納得がいかないのなら月影もリンカと戦えばいい。だが多分、いや絶対にリンカは負けない。勝つまでやるからですか？そんなゾンビみたいな相手とは私だって戦いたくありません。じゃあいいでしょう。私もリンカさんに従います。いいの？本当に？いずれにしろもしグンダリ先生がリンカさんに負けるようならそれまでです。私の計画を実現するにはたとえ一体でも指針の力が必要です。ここは素直に見守りましょう。島の命運をかけたリンカさんとグンダリ先生の戦いを。そうね、そうするしかないわね。このビクニと私たちバルキリーの命運をかけた戦い、私たちは最後まで見守ろう。リンちゃんが勝ったらみんなで島の外へ美味しいものを食べに行くのだ。そういうわけです、越後屋さん。決めたんだね、グンダリちゃんと戦うことを。ええ、彼女たちがグンダリ先生と戦います。リンカちゃんとランカちゃんか。そうなるんだろうね。あの二人が私たちご規制の代表です。もしあの子たちが負ければここにいる私たち全員グンダリ先生に従います。それでいいんだね。後でなしって言っても遅いよ。リンカさんなら大丈夫です。何しろあの子のハートは金剛石でできているのだ。ほう、金剛石ときたか。リンカちゃん、ランカちゃん、この島の先端にある立ち入り禁止区域に行くんだ。グンダリちゃんはそこで待っている。分かった、行こうお姉ちゃん。うん、ありがとうエッちゃん。またね。うん、またね。リンカちゃん、グンダリちゃんをよろしく頼んだよ。ちょっと肌寒いね。雪がこんなに残ってる。滑って転んだりしないでね、お姉ちゃん。わかってるってば。わわ、痛い。もう行ってるそばから。うわ、私の足を引っ張らないでよ。滑る滑る滑るってば。本当にあの子たちに私たちの命運をかけてもいいのかしら？そう思うならバイオラさんが代わりに戦ったらどうですか？戦ってもいいけど多分負けるわ。グンダリ先生はそんなに強いんですか？拳を重ねた瞬間に理解できると思うわ。彼女がこれまで背負ってきたものが、あの人の心の中にあるのはただひたすら深い絶望。絶望？私たちバルキリーに課せられた運命の残酷さ、全てのバルキリーを騙し時を止めることへの呵責と後悔。そうまでしても V ウイルスの治療法が見つかるとは限らないという事実。なるほど、絶望としか表現しようがありませんね。それに立ち向かえるのは未来を変えたいという強い思いなんじゃないでしょうか。勝てると思う？あの二人。わかりません。ですが私たちはこれから未だかつて見たことのない戦いを目にすることになるでしょう。未だかつて見たことのない戦い。ここがエッちゃんの言ってた場所だよね。誰もいないね。でもエッちゃんはここでグンダリ先生が待ってるって。
お姉ちゃん、上！あ、グンダリ先生！ついにここまで来ましたね。約束通り、先生に勝つために来ました。私に勝つ、ですか。あなたの心の強さは認めます。良いバルキリーに育ちました。ですが、死ねば全て終わりなのです。いえ、死ぬことができれば、それはそれで幸運です。この世には、死ぬよりずっと辛い煉獄もあるのです。それはわかりますね。どんなに辛いことがあっても、仲間と一緒なら乗り越えられます。好きな人と一緒にいたい、仲間と共に生きたいと感じるために、私たちはこの世界に生まれたはずです。でも、命の時間を止められてしまったら、それもできません。私は今を生きたいんです。私たちの未来を取り上げる権利は誰にもない。優しい乙女よ、何も知らないかわいそうな子、今さらあなたたちに選択肢は与えません。お決まりの最後のチャンスもなしです。バルキリーならば戦いで勝ち取りなさい。言われるまでもなく、そのつもりで来ました。最後のチャンスなんてこっちから願い下げよう。私たちは勝つつもりでここまで来たんだから。いいでしょう、その覚悟に私も全力を持って応えます。最初の神にして指針が一中ぐんだり参ります。我が心を覆う絶望に屈しなさい。ランカちゃん、みんな、私に力を貸して。やろう、お姉ちゃん。うん、ランカちゃん。バルキリードライブ、いつでも行けるよ。お姉ちゃん、準備はいい？もちろんだよ。私たちなら、負けない。忠告します、私は手加減をいたしません。あの日の決断を過ちだと受け入れるわけにはいかないのです。私の中で眠るのです、バルキリーたちよ。焼かれなさい、焼かれなさい、焼かれなさい。当たりなさい。
倒れますか。はっ、力かぶって、うっ、殺さないぜ。やたらなさい。
誤っていたというのですか。私の決断が、私は、負けるのですか。ねえ、先生。私たちはバルキリーでしょ。私は、先生とも一緒に歩みたいんです。同じ時間を。俺たちだっているんだぜ。どうにでもなるだろう。あなたたち、どうしてここに。リンカさんに倒されたのではなかったのですか。死んだとは誰も言っていませんわ。越後屋さんの元で修復を行っていただけのこと。リンカの希望の刃は我らの命を絶つものではなかったのだ。バルキリーはぶちまちまったが、おかげで心が軽くなった。見ろよ、グンダリ先輩。俺たちにも劣らねえバルキリーがこれだけ揃ったんだ。指針に劣らないバルキリーって私たちのことでしょうか。少し買いかぶりすぎな気もするがな。不安にさせるんじゃねえぜ。お前たちは世界を相手取って戦うんだろ。これからよ。私たちだけじゃありません。この島には千人ものバルキリーがいるんです。私たちが力を合わせれば不可能なことなんてないって、そう思えるんです。リンカさん、ビクニを狙う奴らがいるなら私がボコボコにしてやるよ。私たちはどこまでだって強くなれるって教えてくれたのは理事長グンダリ先生だよ。ランカさん、あっぱれだった。真のバルキリードライブ見せてもらったぞ。だがお前たちはまだまだ上を目指せそうだな。我らが稽古をつけてやる。これで島の外で美味しいものが食べられるのだ。お祝いなのだ。牛丼メガ盛り、ううギガ盛り、いやいやテラ盛りなのだ。あんた本当そればっかね。この島から出るバルキリーもいるでしょう。でも多くの者は残留を選ぶはずです。もちろん私とランカちゃんもお父さんとお母さんに会ったらすぐに戻ってきます。うん。でも私はやっぱり会いたくないの。うん。でもお姉ちゃんが一緒なら私も会ってみる。会って話を聞きたい。本当のことを知りたい。お父さんやお母さんがどういうつもりで私たちをビクニに送り出したのか。お父さんたちのことを嫌いになるのはそれからでも遅くないもんね。うん、その通りだよ。そうしよう、ランカちゃん。うん、英機関が攻めてくるのであれば私が打って出ます。戦闘なら任せておいて。私と小春でビクニのバルキリーの実力を英機関に見せつけてあげるわ。その間にバルキリーの中から実戦部隊を選出します。戦力を誇示した上で V ウイルスの研究結果を交渉材料にできるのであれば不干渉条約くらいは結べるでしょう。可能でしょうか。英機関は甘くはないわ。やってみないうちから諦めますか。失敗しても成功するまで挑み続けるだけのことよ。あなたたち、先輩たちやご期生の仲間たち、それに理事長先生の希望が詰まったビクニは私たちが守ります。私たちバルキリーが必ず。グンダリ先輩、我らは間違ってはいなかった。バルキリーがどう生きるべきか、それを指し示す者がこのビクニに舞い降りたのだ。あなたの教育が、思いが正しかったということでしょう。生徒に生き様を教えられるなんざこれほど教師冥利に尽きることはねえだろう、グンダリ先輩。そうですね。今一度生き方を考えるべきなのでしょう。私たちバルキリーは心を重ねて体を響き合わせて強
強くなれるのですから。よかったね、ぐんだりちゃん。もう、ぐんだりちゃんだけが辛い思いをすることはないんだ。ビクニのシステムすべてを、今一度見直さねばなりません。皆さん、力を貸していただけますね。はい、理事長先生。ありがとう、皆さん。このビクニを、本当の楽園にする日まで、共に頑張りましょう。私は信じてます。きっとできるって。私たちの未来は、私たちの力で切り開いていけるって。ほら、今から始めようよ、ランカちゃん、みんな。ああ、待ってよ、お姉ちゃん。始めるって何を？どこに行くの？わからないけど、島の中にはまだまだ秘密があると思うの。そんな行き当たりばったりで大丈夫かな。行き当たりばったりじゃなくて、ポジティブシンキングって言ってよね。根拠はないけど、きっと大丈夫。ランカちゃんやみんながいる。私たちは、一つになっていけるから。